れでは大変勝負がご多忙の中、本日は衆議院議員の在任選出、東郷哲也衆議院議員がもうこちらありますので、ご挨拶いただきたいと思います。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。ただいまご紹介をいただきました愛知県第二選挙区の衆議院議員東郷哲也でございます。今日はこの栄街頭の一角をお借りいたしまして、北朝鮮による拉致の全国一斉街頭のこの演説集会を行っております。先般安倍総理がこの北朝鮮と10年ぶりに日朝合意を行って、いわゆる拉致被害者の再調査を行うと発表をいたしました。福田政権でこの再調査を行ってから実にこの間進展を見なかっただけに、これからしっかりとこの再調査の行方を注視しながら、しっかりとこの拉致被害者を全ての被害者を取り戻すべく、我々国会議員も一丸となって取り組んでまいりたいと思っております。今この拉致の問題、小泉政権で5名の方が帰国をいたしました。その後、日本政府が認定しているこの拉致被害者のうち8名が死亡した、そして4名が入国をしていないと、そういった北朝鮮が嘘を捏造し続けてきたんです。横田めぐみさんの遺骨も DNA 鑑定では嘘だった。これまで日本は何度となくこの北朝鮮に騙されて続けてきたんです。今度こそはという思いもありますが、まずは今回この再調査のテーブルにもう一度載せたわけですから、毅然と被害者全員を救出すべくしっかりとこの交渉の行方を見守っていきたい。一方でこの北朝鮮、私もこれまで国会でさまざまな場面で取り組んできた予算委員会や外務委員会でも追及してまいりましたけれども、この今年になっていわゆるこの国連のマイケルリポートによって国家犯罪として拉致、そして核開発、あるいはミサイル、こういった問題を行ってきた国家の指導者がこうした犯罪行為を認定してきているわけであります。スイスで行われたこのジュネーブの人権委員会においてもさらなる制裁発動を決定したところであります。この日本の航海域には今年になって短距離ミサイルだけでも50発を撃ち込んできている、こういう国であります。今そうした中で依然とこの北朝鮮に日本の我々の情報同士を取り戻すべくしっかりと戦っていかなければならないんです。今こんな思いでこの多くの被害者家族の皆さんとも我々も意見交換を続けてまいりました。国会に横田めぐみさんのご両親も招致をいたしました。切実なる思いで我が子を返してほしい。ただただこうした願いを訴え続けてるんです。この横田さん、横田めぐみさんは名古屋市昭和区で生まれて、お父さんはここの日本銀行の名古屋支店に勤めていた。まさに一言じゃなくて我々の本当にこの市民の命と安全を守る、国民の命と安全を守るためにしっかりと政治が先頭に立っていかなければならない。安倍総理が自らの政権で命を賭してこの拉致の問題に解決をしていく、この強い決意の表れでもあります。今回そういう中で特定失踪者の470名も含めて全ての拉致被害者を
この日本へ取り戻さなければならない。この曖昧な調査、今までのように嘘を塗り固めたことじゃなくて、しっかりとした結果を出していただく。そしてそれによってはさらにこの北朝鮮との戦いを続けていかなければならないんです。一部の報道では数年を介して幕引きを図ろうとしている、こうした魂胆も指摘をされている。今日本政府の立場として全ての拉致被害者の生存を信じて、そして全員を救出する、そして祖国の死をもう一度踏んでいただく、そして家族がこの手でこの拉致被害者、子どもさんたち、あるいはその家族のお孫さんたちをしっかりと抱きしめれるように我々も一緒になって戦ってまいりたい。今日はこの自民党工藤衆議院議員も今到着をしました。また丹羽衆議院議員も一緒になって我々が戦ってまいりました。そして多くの青年局、青年部の同志の皆さんと一緒になって私もこの活動を長らく取り組んでまいりました。今こそしっかりとこの皆さんの力を結集して、時間はないんです。被害者の皆さん、年々年を重ねて高齢化が進んでます。一刻の猶予も許さない。こうした中で一日も早くこの拉致の問題をしっかりと解決し、取り戻していく。日本を取り戻す。自民党が掲げてこの衆議院選挙、参議院選挙と戦ってきた、本当の意味でこの拉致問題、しっかりと我々の同胞日本人を取り戻していかなければならない、その決意を申し上げて、私衆議院議員東郷哲也からのお訴えを終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。